お願いします。そうしますと最初に、ビフォアの状態がどういう状態かというのを、教えていただけますか。ビフォアが、まあ、形は20センチくらいあるんですけれども、まあ、特にもう毛先が見た感じもめちゃめちゃ薄くなっていて、で、まあ、引っかかりのある状態になるというところで、あとは、レイヤーの方が、こ割とこうランダムにこうレイヤーが入っている感じで、顔周りも割とこう低めに、顎ラインまでレイヤーが入っているので割とこうちょっと低めになっちゃってるということで、まあ、彼女割とこう面長っぽい顔立ちなんですけれども、それがまあ強調される感じのビフォアになっている感じですね今は。もともと髪色とかってね、結構赤みがあって、この目尻ぐらいのところまでは地毛の状態で、毛先がちょっと分かりにくいですけどちょっとブリーチが入っていて、あの、まあ、ダメージがすごい進行しているという感じがありますね。はい、ありがとうございます。今回の施術内容を、カットから、スタイリングを教えていただけますか。はい、まずカットの方は、レングスの方を10センチくらいカットさせていただいてます。で、その中で、顔周り、最近のトレンドだとどちらかっていうとこう、あの裾の方に、去年みたいにこうワンレンみたいに重さを残すよりもどちらかっていうとこうちょっとあの裾の方にも軽さを入れてあげて、レイヤーを入れてあげて、少しこうナチュラルにこう揺れやすいような状態にしてあげるっていうのがあのポイントなんですね。で、顔周りも今ちょっとあのビフォアの状態が結構低くなってるんですけども、顔周りも、フェイスラインの1段階のレイヤーっていうのがフェイスレイヤーが入って、そこから、表面の方にこう動くように、全体的にこうレイヤーがこう入ってる感じになります。で、結構レイヤーで軽くなってるので、あまりあの毛量調節はしないで、ちょっとこう量感で重さを出して、カットのベースで軽さを出すみたいな、そんな感じにしています。で、前髪の方も、結構長めになっていたので、ちょっと眉毛くらいで少しまあ長めの前髪で、透け感のありつつもサイドにこう自然につながりやすいような感じで、作らせてもらいました。で、カラーの方は、今回メテオカラーっていうあの髪質改善カラーの方をやらせてもらったんですけども、まあ、髪質が特にこう広がりやすい、あの癖毛でこううねりやすいとか、あとはツヤが出にくいとか、まあ、ダメージが気になる、トリートメントの持ちもあまり良くないっていう人に、最初の段階でトリートメント2種類つけてあげて、それでカラー剤の中にも、トリートメントを添加して、カラーリングする。そして、ハイドレートっていう機械で、あの水分をしっかり入れてあげて、カラーリングを しました。色味に関しては、今年結構トレンドになってきてる、ベージュですね。なトレンドになっているので、ちょっとスモーキーな赤みのないベージュを今回選択して、全体の、赤みのあるところをブリーチも、というところを均一に揃えさせていただいて、髪質改善をしながらカラーリングをしたというところがあります。はい。あとスタイリングに関しては、45mm の、アイロンを使って、まあ、毛先の方を中心に、レイヤーの感じを生かしながら、リバース方向に巻いていったのを最終的に、まあ、クッションブラシでしっかりほぐして、よりあのカラー の 髪がこう透けやすいような感じを作ってあげて、柔らかさを出した状態で、スタイリングをしています。あとはフェイスレイヤーのところで顔周りレイヤーを入れてありますので、ここの部分も、しっかりこう動きやすいようにレイヤーを入れて、全体的に軽さが感じるような、雰囲気で今回は仕上げてみました。はい、結構しっかり切らせていただいて、しっかりカラーもさせていただいたんで、仕上がりは多分すごく綺麗になってるかなと思います。はい、最後に、今回のスタイルの、カラーのポイント、カラーのポイントですね。今回のカラーのポイント、まずやっぱちょっと写真では分かりにくいんですけれども、読者の方にお伝えするのであれば、髪質を改善をしながらカラーができるっていうことと、あとはダメージがしてくるとやっぱ髪の毛がこうふにゃふにゃやっぱしてきちゃうっていうのがあるので、それをやっぱ髪の毛をしっかりさせることができるっていうことと、あとは、なんといってもやっぱツヤ感っていうところが非常にポイントになるかなと思います。ありがとうございます。